出会わないまま、わからない、わかりたいから、 Love more hate。 予測数字を塗り替え、アクティベートする未来。え、暮らし暮らし暮らし、皆さんテクニチは、テクノロイドノックスのコバルト役、浦和樹です。皆さんテクニチは、同じくノックスの契約、峰田博夢です。はい、この番組は現在アプリゲームが絶賛配信中、そしてテレビアニメも放送されました新世代メディアミックスプロジェクト、テクノロイドの魅力をお伝えしていくラジオ番組です。はい、テクラジ第54回目、皆さんただいまの時刻は午前3時です。今回から我々2人がね、パーソナリティを担当するということなんですけども、はい、ヒロムさんどうですか？ですね、まあ午前というのは合ってますね、大体今、はい、珍しく早めの収録をしておりますテクラジでございます。はい、そうですね、午前3時に撮ってますこれ、はい、ペーパーエージェントをこじ開けて頑張って、ね、はい、ちょっと深夜営業で、深夜営業、はい、さとどっちと捉えるかは、はい、それぞれ人次第ですかね。はい、それを朝と捉えるのか深夜と捉えるのか人次第ですね。はい、全く意味のないこと2回言ってます。尺稼いだ、尺稼いだ今ので。ということですけど、皆さん4月でございますよ。ね、そうでございますよ。どうですか皆さん、入学式だったり、はい、なんだ入社式、いろんな人の長い話を聞いて眠くなってるんじゃありませんか。うん、僕らの話もそういう感じでね、聞き流してもらったら大丈夫ですよ。もう寝そうです。もう寝そうです。確かに冒頭がだいぶね、静かな感じで入ったけど、静かすぎてね。このちゃん大丈夫、この後はちゃんと中身のある話いっぱいするから。おーすごっ、そうそうそう、あやべ、自分でハードル上げたらだいぶな、ね、今な、あれまだヒロム君いるんで、やっぱりまあでもやっぱり入学式、うん、入社式とありました、うん、そういうあれなんだ、こう新年度を迎える人たちに対してなんか一言アドバイスみたいなの、うん、浦和樹さんからありますか？ゼラありますよね、やっぱり。まあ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 、でもね、一言だけ言いたいのは、はい、うん、やめても次がある。おいお前大丈夫か、そんなこと言って今今大丈夫か、やめても次がある。大丈夫か今、やめても次がある。まあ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 ね、まあ、うん、死ななきゃ、死ななきゃ、生きてる限り皆さん、そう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 、新しいことはできますんで、そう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 、これがダメだったからあれだとか思わずにね、そうそうそう、いろいろ大丈夫ね、そう、なんか石の上にも3年とかね、うん、なんか1回入ったんだったら 2,3 年は頑張れとかね、みんな言うけど、確かにそれはその通りかもしれないけど、うん、やめるときはやめていいんだよ。はい、今多様性、多様性のある世の中ですからね。多様性のある世の中、はい、そう、その子すごい、なんかなんだろう、どっちかってお祝いの言葉言うべきなのに、なんか辞める前提の話するの一番なんか、まあでも一周回ってそれです。まあまあそうだよ、一周回ってそうだよ、一周回ってそれぐらいの気持ちでやってれば意外と長続きするかもしれないですよって話だよね。確かにその通り、本当におめでとうみんな情緒どこ行ったんだ、おめでとう、本当にもう本当にね、素晴らしい門出をね、はい、祝いたいと思いますよ本当に、うん、一人暮らしを始めた方も多いんじゃないですか。あー確かに、ね、まあなんか俺とか特にさ、地方から出てきてさ、うん、今まで大家族だったのに急に一人になったからさ、確かにやっぱ寂しさすごかったもんね。何した一人暮らしの時最初？一人暮らしの時に、はい、あーなんかね、いっぱいクッション買った。えなんかね、えそれな、何用のクッション？それはもうひたすら抱きしめる用のクッション。え、縦長の？縦長の、縦長のはいっぱい持ってるから俺もともとさ。なんで？うん、それはいや、いっぱい持ってるからさ。何用と何用と何用？抱き枕用と抱き枕用と抱き枕用だから。うわぁ、よくないわこいつ、抱き枕浮気してるよで今日はこっちの抱き枕、うん、でもやっぱ今日はこっちの方がいいかな。お前いいんじゃない、寝具だからむしろなんか衛生的じゃないちゃんとその3つのローテーションで回してんだからさ、なんか1個洗濯出しといてさ、他の2つでちょっと補うかみたいな感じでいいじゃん別に。でもそんなことしないやろ。うん、しないね全部3つ同時に布団の上でうわー、クッション、うわー枕になってるやつもあれば、足の足置きになってるやつもあるし、なんならちょっとね、なんか縦長のやつもあればちょっと短めのやつもあるしみたいな感じだから、俺はいっぱい守ってるよ。それを買ったのが最初ってこと？あ、もういっぱい買った。もうとにかくなんかね、何かに囲まれてないとおかしくなりそうだなと思って。うん。だからマジでおすすめ、なんかそういう、なんだろう、こう部屋の模様替えというか、うん、飾り付けみたいなのを
確かに。そう、なんかウォールシートみたいなのを100均で買ってきて。ウォールシート？壁？壁のシール？壁のシール、はい、そう、なんかあのなんか草木の柄のやつ。いや、なんで草、はい、なんかとりあえずなんか緑色を見るとなんか人間落ち着くよって言われて。あー、まあ確かにね。もうひたすら買ってペタペタ貼りすぎて逆になんか騒がしいなみたいな感じだったかな。まあ、みんな適度にやってほしいんだけど、まあ、確かにね、緑欲しい人は適度にやっていただいて、そうそうそう、適度に貼ればちょうどいいと思うから、そう、そういうの結構おすすめですね。葉っぱ型のシールってこと？葉っぱ型、そう、あんの。でも剥がすの大変だったマジで。いや、だけどあの貼るときはすごい良かったんですよ。すごいなんかもうめちゃめちゃ癒されるし、そうだね、ただ僕その結構そこ長いこと暮らしだから、はいはいはい、5年ぐらいからずっと暮らしだから、はいはいはい、そこ引っ越すときにもう完全になんか風化しちゃってるんですよ。さすがに5年も経つと、うん、ほぼほぼ、はいはい、だからなんかもうバリッバリになるの、剥がれねえの、はい、うまく。だから結局全部剥がれなくて、あのそのまま引っ越した。あともうクリーニングの人にちょっとどうにかお願いしますって大家さんに言って、すいません剥がれませんでしたって。まあ壁全部変えますからね。そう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 、ね、だから資金は返ってこなかった。はい、なので皆さん壁に緑のシールを貼るときは気をつけてください。あのだ、定期的にね、1年周期とかで買えるのおすすめですね。気分転換にね。剥がれんのかな。1年だったら剥がれると思う。まあなんかあの貼ってもいいような壁を作る。あ、なんか1個そのちゃんと直に壁に貼るんじゃなくて、何1個かませといた方がよくない？なんか、あ、養生とかでさ、養生とかを、養生とか壁に貼ってその上にもう一回貼ったら養生にくっついてるだけだから、養生剥がしたらもう天才じゃん。まあね。それでは参りましょう。テクラジスタート。この番組はテクノロイド制作委員会の提供でお送りします。テクラジ、ということでテクラジ第54回目でございます。はい、先月3月でアニメテクノロイドオーバーマインドの放送も終わりました。はい、そうですよ。まあね、前回は私峰田博とあのメガネこと渋谷さといと一緒にねお話ししましたんで。メガネ呼ばれてんだ。はい、初めて呼びました。初めて呼んだんですけど、まあ、前回我々はね最終回振り返ったんですけど。あ、そうだよね。あの浦さんはどうですか？やっぱり、はい、真ん中ということで、はい、なんか言い方やらしいな。真ん中ということで、うん、何とは言ってない、真ん中ということで、真ん中ということでね、はい、どうでした最終回？でもなんかそうだね、なんか、まあ、それこそ俺はその直前までピーちゃんなんて、確かにそう、シャンパンめちゃ飲んだ後にさ、シャンパン飲んでたん？シャンパン飲んでた。ルッカさんがシャンパン持ってきてくれて、そうシャンパンパー飲んで、やべえやべえ間に合わねえっつってタクシーに乗り込んでギリギリ着いたんで、こう駆け込みで見たけどさ、うん、なんかやっぱまあ我らさ、うん、こうプロジェクトとしては本当に1年以上やってきて、そうね、確かに、ね、オーバーマインドの収録自体はね割と前じゃないですか、なんだかんだ。はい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 。なんかお互いこうなんだろう、なんかアフレコ自体もまあやってはいるけど、うん、そのなんだろう、慣れてない部分もあったりとか、やっぱそうだね、そうそう、まあ、あったし、はいはい、その中でこう必死にもがいてお芝居していた中でのこう特に最終話はなんかもう全部やっちゃっていいよみたいな感じだったんですよ、収録自体。そうだね、それまでは結構やっぱそのアンドロイド感を出して、ちょっとここはちょっと感情ごめんなさい出しすぎですだったりとか、ここのなんかアドリブはあのアンドロイドなのでいらないですみたいなのがあった中で、もう最後はもうみんなの思いの丈をぶつけてくださいみたいな感じだったので、なんかそういう意味でなんかこうその時の自分の全力というかね、うんうん、ものが全部出せてたなってのもなんか実際にアニメを見ても思ったし、はいはいはい、あと何よりやっぱラブノックスハート、うん、頑張ってよかったなって思った。本当にまあね、なんかある種そのテクマイの中では集大成的な曲ではあるので、うん、そうなのよね、うん、なんかそれこそすごいあの菊田さんとかも言ってくださってたけど、いろんな人がさ、こうなんか、まあ、みんな、まあ、それこそカイト君とかも歌うまいし、ヒロムとかもやっぱ歌うまいし、まあ、それこそ、まあ、
里井くんもなってね、うん、なんか俺の中ではなんか歌は好きだけど、うん、やっぱりこのなんか自分が歌うまく歌えてるみたいな認識は全くなくて、うん、はいはい、こうだからこそこのなんだろう歌ってる中で、うん、こうどんどんみんなに追いつかなねばみたいなのもあって、うん、こう下手くそなりにいっぱいいろいろ考えたりとかいろんな人にアドバイスもらってこういろんな技法を試したりとかっていうのがあったんだけど、うんうんうん、でもまあそれこそなんか歌の中でもやっぱりこのここまではこの感情だからってのもあったわけで、うん、そういうなんか制限もあったじゃないですか。まあ確かに確かに、それをなんかこうでもやっぱラブノックスハートでは全てを出さなきゃいけないから逆に言えば歌でその全てを出す技術というかファッションがないと、はいはい、そのラブノックスハートは完成しないなと思ってて、うん、だからあれ撮るのめちゃくちゃプレッシャーだった。まあね、そのルッカさんがずっとこうある曲は最後の方に撮ってくださいってお願いしてますみたいなのをずっと各所でこう匂わせてきた中で、そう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 、でまあね、なんかちゃんとそれをこう最後の方に撮ってくれたしね。そう撮ってくれたからこそ、いや本当にあれ最後に撮ってくれたからこそ、うん、なんかあの完成度というか、そうそうそう、あの歌が出来上がったなと思って、本当にまあなんかシャンパン入ってたのもあったけどもう普通に泣いちゃった。いやー、くるくるくる、自分の歌なのに、自分の歌なのになんかうわーっていろいろ思い出して、なんかもうまあまあなんかやっぱりこう悔しくてね、こう、うん、悔しいって思いながら帰ったレコーディングもあったし、正直俺の中では、はいはいはい、その中でやっぱラブノックスハートはもう全部歌い切ったなって気持ちで晴れ晴れとしたレコーディングになったから、うん、そういう時にもなんかいろんなことを思い出して自分的にもね、なんかもう忘れられない楽曲になったなって思いましたね、はいはいはい、そうだね。私なんかこう歌詞もちょっとずつ違うしさ、あのラブノーヘイドと、うん、私こう歌い方、うん、なんか同じパートだけど歌い方が違ったりとかっていうのがすごくあるので、うんうんうん、そこを結構みんななんか比較して聞いてくれるとなんか面白いかもしれないな。なんかね、感情とか情緒とかなんかその、その時の瞬瞬とかいろいろ入ってたりしますしね。でこれなんか前回もちらっと話したけど、うん、ラブノックスハート、あれアニメで流れてるのはアニメ特別バージョン、ああそうだよね、なんですよ。本当のフルとはまた違う、また違うっていうのがそうおもろいよね。そうそんなパターンあるんだと思って、そうそうそう、あれだけそのアニメバージョンとちゃんとしたフルバージョンって2個撮ったもんね、うん、あ、そう、撮った撮った撮った、そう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 、ここだけはこうアニメオリジナルなんでこれ全部撮った、じゃあここも欲しいですみたいなね、そうそうそう、ね、そう、あれあれって CD とか収録されるの？そうだよね、アニメ楽曲のフルってどこで聴けるんだろう、どこで聴けるんですか？わからない、わからないんですけど、何かしらに出てほしいなって思いましたね。確かにね、うん、そうなんですよ。え、どこでどこで泣いたんですか？ちなみにその最後ラブノックスハートが流れた時ですか？もう流れた時、はい、もうあのさ、今までのライブシーンがさあ、はいはい、フラッシュバックしてみたいな、フラッシュバックするとことかさ、なんか俺はもうアフレコの段階であそこめちゃめちゃ好きだったから、うん、もうアニメ実際に完成版見るとどうなるんだろうと思ったけど、もう素晴らしかったね本当にね、うん、あとなんか最後のさ、なんかやっぱみんなのなんか表情がより細かなさ、うん、なんか感じになってて、はいはい、やっぱその CG の中でもなんかある程度さ、やっぱこのアンドロイド感出すためにそんなに表情がつけられてなかったりとかあったけど、うん、やっぱもう最後のなんかやっぱみんないろんな感情を獲得したからこそのなんだろう、この顔の柔らかさというか表情のっていうのが、あ、すげえ CG でこれできんだ、すげえって、うん、なんかそれこそ俺は CG 勉強してた側だから、うん、これ動かすのなんか結構やっぱ大変なのも分かってる、分かってるとか、まあちょっとは分かるから、うん、っていう意味でのなんかすごいやっぱスタッフさんもすごくなんか心を込めて作ってくださったんだなっていうのも感じられて、めちゃくちゃ嬉しかったですね。あとさ、その我々も知らなかったやつが最後一個あって、はい、エンディングインビジブル流れたじゃん。流れたね。流れるのは知ってたんですよ、うん、でも元々ずっと刺さってたインビジブルだったんですよ。でも今回最終回の時なんかアレンジちょっと変わっててね、みたいになって、そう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 、知らんけどめちゃくちゃアレンジ変わってんじゃん、変わっとるやんって、そうそう、なんか俺もそれこそあの直前のピーちゃんで、うん、あのルッカさんに聞いて、あ、そうなん、そう、え、何それ何も聞いてないです、いやもうキャスト陣多分誰も知らないと思います、そう、知らなかったから、そう、なんかあれはなんかなんだっけな、そう、なんかピーちゃんとかでも言ってたけど、うん、こう
なんかあれらしいですよ。もう本当にそのダビングの段階でなんかこうした方がいいんじゃないかみたいなのがあって、お話を聞きました。だってエソラとの集合写真のカットなんてあった？確かにプレコン時なそう なかったかもだよね。普通のエンディング刺さってたぐらいで、なんか、うんうん、集合写真のカットなんてなくて、うんうんうん、集合写真じゃんって思って、エソラがなんか見てっけどって思って、エソラってみんなと写真撮ってんじゃんって思って、いやあれよかった、いや知らなかったからな。だからなんかアニメやっぱあれだよね、なんかゲーム知らなくてもテクユニ知らなくても楽しめる内容だったし、確かに、でも逆に言えばテクユニ知ってたら知ってたですげえ楽しめる内容だったから、なんかこうよかったな本当に、なんか嬉しいなと、なんかゲームやってる人とすれば今からまたあれかみたいな、なんかでこの後ねそうこの後またこの後、ねみたいな、なんか本当にそうだよ、なんか一見良かったなって覚えるけど、続きを知ってる側としてはなんかそうだよ、なんか良かったのかみたいな、本当だよ、あのコバルトのさ一つのセリフが俺一生引っかかってて、引っかかっててっていうかもうあれなんだけど、もう絶対忘れないっていうさ、あのエソラの撮ることを思い出してさ、こうもう絶対忘れないっていうセリフがあるんだけどさ、テクーニの最初ってさじゃんもうねじゃん、いたしかたないのかなっては思うよね、だってね、いろいろ制定されてね、そうね、そうだから寿命うんぬんでね、そう止まってたのにどうして動いてんのみたいな、どうして動いてんのってねとかいろいろね、そうだから動いてるけど記憶ないみたいな、そうだから逆に言えば多分今テクマイしか見てなくて、テクにこれから始める人はもう一回なんか心ぐちゃぐちゃにされると思ったんです、いや本当に、本当によ本当に、でもなんかそういう意味でなんか結構ちゃんと SF としてなんか完成度の高い作品なんだなってのが改めて感じたね。そうですよ、感じましたね、面白かった、面白かったですよ、もう話は尽きないですけど、話は尽きないでございますが、はい、ここでリスナーの皆さんからいただいたメールを紹介していきます。はい、じゃあまず1つ目、はい、ラジオネーム千蔵さんからいただきました、千蔵さんからありがとうございます。ノックスの皆さんテクニチは、さくのつをアニメを見てから趣味じゃないなんて、アニメを見てから興味を持ってゲームを始めました、はい、本当に楽しいです、yeah. テクノロイドの面白いところはそううまく物事が進まないところだと思います。進まないね、その通り、大抵のアニメやゲームは、なんやかんやでハッピーエンドになりますが、テクノロイドはいくつものストーリーをつなげて、より複雑な心境へと視聴者を引きずり込んでいきます、そうです、あっという間にテクノロイドの世界観に染まり、いつもノックスのみんなと一緒にうわーってなってます皆さんのテクノロイドの好きなところは何ですか？見れば見るほど奥が深いテクノロイド、これからも応援しています。ノックス最高、千蔵さんね、千蔵さんありがとうございました。千蔵さんのイメージそんな感じ、千蔵さんのイメージこういう感じです。もう屈強な、なんか身長多分3メーターぐらいある、ね、千蔵ですみたいな、千蔵です、千蔵です、千蔵です、握力300キロぐらいあります、いや怖っそれぐらいの感じの人、好きなところですか、テクノロイド、テクマイの、テクマイの、まあ、テクマイでもテクユニでも、まあでもやっぱストーリーはそうですけど、まあね、なんか何回も言ってますけど楽曲ですよね、やっぱ楽曲いいよね、いいと思うよね、めちゃくちゃいいよね、どの辺がいい、もうね、はい、なんかね、俺はジャンルとかよ、いろいろさ、なんかもう、はい、とにかく詳しいことはわからねえけどよ、なんか心に訴えかける感じ、心に訴えかける感じ、そう、はい、そして何よりなんかバリエーション豊富、なるほど、なんかこうすげえかっこいい曲から、超おバカ曲まで、なんかもうありとあらゆる曲が揃っております、名曲の宝石箱や、なるほどね、これ俺怒られない大丈夫、怒られない、いや怒られるやつじゃんそれ、絶対怒られるやつじゃんそれはさ、
あの先祖さんごめんなさいね、ちょっと真面目に答えようか。じゃあさすがに真面目に答えてください、うん、まあ、で今の真面目に答えてたけどね、うん、本当にね本当にそう思ってるから、はい、いや本当にその通りでね、いろんな楽曲あるし、それこそいろんなユニットがあるから。そうなんだよね。そうで、まだまださ結構なんかまあテクマイがあったのもあって、こう、はい、ノックスの楽曲がまあ多いですけども、確かにテクユニの方は結構さ、いろいろいっぱい、まあ、その違うユニットもすごいたくさんあるので、いろんな曲ありますし、で今後も多分ね増えていくから。そうですよ。そういう意味でもいっぱいなんか期待しててほしいな。顔のいい男がいっぱいいます。間違いない間違いないです。テクノロイド、テクマイ、はい、テクユニもいっぱいいますんでね。はい、皆さんチェックしてくださいね。お願いします。メールありがとうございました。ありがとうございます。はい、テクラジでは皆さんからのメールお待ちしています。テクノロイドに関するメールや僕たちの質問メッセージ、他にも何でも OK です。じゃあ送ってきてください、うん、はい、噛んでないよここで一曲お届けします。ここがバベルの頂点かって、もっと高みを見せてやる。言い方良かったよねあれね。スタンドアローンでストームス。楽曲が良かったとかっこよかったが合体しちゃったのよ。かっきよかったな。かっきよかった。かっきよかったな。かっきよかった。本当にマジかっきょいいわ。かっきょいい本当に。だしなんかさ、アニメの方でさ分裂してたじゃん。あれね、あの分裂というか影のバックダンサーね。影のバックダンサーいたよね、うん、あれすごいよな本当。そう、あれはね、そのなんかその CG 担当してる人が、うんうん、バックダンサーつけていいですかってイムさんに言って、うん、それでなんかあいいですねっつって、うん、採用されたらしい、うん、だから本当はあのスタンドアロー3人だけ踊ってる感じだったのを、うん、さらにバックダンサーつけて、まあ、さらに壮大な感じにしたっていうのが ね、スタッフさんの熱量っていうものがそこに入ってますからね。確かに確かに。なんかそれこそね、なんかだいぶ前にも話したけどさ、あのコバルトのなんかダンサーさんがコバルトっぽくやってくれた。はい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 、はい、なんかそういう意味でもなんかチームで作ってる感あるよ本当に。マジでディスカッション、うん、現場で作ってる現場熱量ね、熱量ね、はい、でこれさ、この曲さ最終話の時さ、もうアフレコ部に入ってたじゃん。入ってた、ほぼ完成の状態で入ってて、もうね、え見た時なんじゃこりゃって思って。本当だよ、なんかこれに勝つのみたいな、これに勝たなきゃいけないのみたいな感じだったよね。手出してた、静かになって炎出たと思ったらさ、キャントダウンゼロみたいなあれ何と思って演出すごかったよね。何してんの、ちゃんと火出る時ボーって言ってたしねアニメになったら、アニメになったらね、確かにね。そうだよ、もう素でやるじゃねえかって出たもんなあの後言ってるけどね、 K も本当のね、本当のリアクションでね、やるじゃねえか、うん、やるじゃんと思って本当にやるじゃん、いや本当にやるじゃんって思ったよ。すごかったよね、なんかまさに王者っていう感じのね、いやかっこいい楽曲でございましたよ。 YouTube にもあの上がってますんで、うん、皆さんぜひまた聴いてください。はい、お送りしたのはスタンドアローンでストームズでした。テクラジ、さあここからはコーナーをやっていきましょう。まずはこちら、キズノノックス
コバルト、クロム、ケイ、ネオンの4人のグループノックスは超巨大エンターテイメントタワーバベルに挑戦しております。そんなノックスがさらに高みを目指すには絆が非常に重要です。そこでこのコーナーは我々の絆を試すため、リスナーさんから送られてきたチャレンジしてほしいことに、まあ、我々が挑戦するコーナーです。なんかぐっちゃぐちゃになったわなんか台本の大事なところ拾ってこうと思ったらなんかぐちゃぐちゃになったわ。まあ要するに我々が協力して挑戦するコーナーでございます。はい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 、はい、今回はウラ&ミネタのやんちゃかっこはてなコンビがチャレンジしますやんちゃコンビって言われてんの？やんちゃか？やんちゃか？やんちゃしたことないけどな。やんちゃ以外のやつなんだと思いますか？やんちゃ以外のもの？はい、はい、やんちゃ以外で例えるとしたら、バカ？バカ、やだな、巻き込まれてる気がする。おい、どっちかってお前の成分も強いぞちゃんと。そんなことないよな。本当に俺もバカだけどお前もバカだからだからちゃんと思ってきた。だってバカな人だったらちゃんと読まないじゃん、やっぱ最初のとこも。いやだからってことはバカか。バカじゃんバカじゃんバカバカじゃんバカじゃんバカだ、うん、じゃあ今回のチャレンジ発表しまったこちら、金丹感覚ぴったりガイム熱血なチャレンジなこれ今裏和樹でやってますおいおい、こちらラジオネームアマラウスさんからいただきましたチャレンジ参考にしました。俺のイメージひどすぎだろ。裏和樹です日本語喋ってるちゃんと本当にそれ喋ってお前らよ本当にいやでもいいイメージだと思いますやっぱどこがどこがルール説明します、はい、このチャレンジですが、〇〇にはいくらかけるといった感じのお金に関するお題に対して同時に答えて、我々が同じ金額を言えれば OK というそんなゲームになっております。なるほど。例えばペットボトルの水いくらなら買うというお題なら、うん、2人でせーの150円。答えろよ答えろ、せーのまで言ってんだから答えろよ、2人でって書いてあったろ今。いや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 、説明しろ早く。150円、はい、答えて揃えることができたら OK という感じです、はいはい、まあ、基本相談はなしです。お互いの金銭感覚が近いのかどうかが分かるゲームとなっております。はいはい、まあ、近いよね我らあれ全然。どうだろう、まあ、このゲームのポイントは同時に答える金額はキリのいい金額がいいそうです。なるほど。100円とか1000円とか1万円とか、まあね、うんうん、やるからにはね、1円単位とか言われるとね、さすがにねちょっとね絶対に揃わねえから。いやだからね、本当だからキリのいい数字でお願いしますよ。別に振ってないですからね、キリのいい数字ですからね。こいつだるい。まあまあまあ、まあ、ヒロム君もそう言うからにはね、キリのいい数字でやってくれるんでしょうし。そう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 、マジでマジだからね。どっちだと思う今。いやマジだからマジだから、うん、俺、まあ、関西人だけどさ俺はさ、うん、一応ね、うん、だけどやっぱ東京にも長く住んでますし、かぶれちゃった、かぶれてるからやっぱ東京の人の流れというかノリとかもすごい全部分かってるから、そこはなんかまあ信頼してほしいなって。なるほどね、うん、だ任せて全然大丈夫だから、はい、じゃあもう早速やってきますか。はい、じゃあ第1問、なんかすごいいっぱい書いてあるな。じゃじゃんじゃじゃん、はい、いきます。一人でランチするならいくらかける、うん、あー、一人でランチ、東京だよ、東京ね、あと東京なんだよな、高いんだよ、高いんだよ高いんだよ、東京高いんだよ、まあ、ギリ ここまでみたいな感じかな。あ、まあそうだね、ギリここだな、俺もギリここだな、うん、じゃあせーので言うよ、行く、せーの、1500円。おい東京だよっつったろお前バカ。いやだから東京高えってマジで、高えから高く売ってんだろうがよ。いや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 、もうなんで半額なんだよ確かにちょうど半額じゃん750円1500円だから、これ実質正解じゃねえもん。まあまあまあ2人でランチ行ったら1500円ですよってことね。そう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 、そういうことそういうこと。750円な、750円、下町ランチじゃないといけんぞお前いやいや、なんなら俺500円しか出したくないもん普通にランチ。ワンコインランチ食べたい、ワンコインランチ食べたい、本当にそれが一番いいもん。ランチですよ、やだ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 、ちょっとやっぱ地域言っといた方が良かったっすねこれ。ああなるほどね、確かにね。ほら次のお題だよ、次のお題いくか。じゃあ、うん、これじゃあいくよ、はい、神社へのお賽銭いくら入れる。
もうこれ願掛け的な意味も込めて、願掛け的な意味も込めてね、はい、これは揃うと思いますよ。いくよ、うん、せーの、50円。おいおい、待って待って待って、なんで10倍なんだよいやこういうところには俺お金かけるから。なんで、え、なんか幸せになりたい別に50円のなんか願掛けとか特にない。え、だから50、だから52円が、あ、55円の方がいいのか、その場合だったら。あ、確かに52円がありますよね、はい、だ50だけ、だったら95円の方が良くない。え、ね、925円がありますようにってなるわけだから。でも85円の方が良くない、だとしたら。なんで、末広がりじゃん、8って。あ、で5円がずっと続きますようにとかの方がいい。もうじゃあ5円でいいよ、もうなんかもうなんかもうめんどくさいなそれ。5円だから5円なんだよだからだよ、なんだ50円って行き着いた先がそこなんだ、そういうことか。え、でも大体そうじゃないそういうことか、分かんない。でもいくらが正しいのかは知らないですけど、確かに。なんなら我らさ、ちゃんとさ初詣を一緒に行ってんのにさ、あの時じゃあ50円入れてんの忘れた。絶対5円ないかなとか探してたと思うよ。確かにそうだよ、みんなで5円入れたよね。ふざけんじゃねえよそうだ、みんなで5円入れて、そうだ、里井かカイトが5円ないっつって、いいよ俺そのために5円いっぱい持ってるからっつって渡したの俺覚えてる。俺5円持ってんじゃねえか嘘つくなよ50円でごめんなさいなんだよそれ、なんだその意味わかんないやつ。さあ行きますか、じゃあ。あー、これむずい。何、1ヶ月で趣味に使う金額っていくら。これむずいな、趣味か、バラッバラじゃない、バラッバラだと思う。だからもうこんぐらいなら使っていいかなっていう金額じゃね。ああ、まあまあまあ毎月ね、毎月、うん、まあまあまあ我らさ、それこそ収入差があるじゃないですか、月ごとの。ある。そうだけども、まあこれぐらいだったらまあまあ安定して使えるかなぐらいのところでいこう。ああ、そっち、それでね、はい、そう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 、じゃあ行きますよ。いいよ、せーの、1万。なんかこれ絶妙な空気になったな今。あいつ3万使えるんだってあいつ安定して3万使えるんだ。違う、あいつ違う、そういうことじゃなくて、稼ぎやがって。違う、俺逆にさ、ほらさっきも出たのにさ、ランチに500円しか使わないからさ。でもあの裏和樹は結構趣味にお金使うタイプですから、どっちかっていうと、ね、そう、はい、全振りだからさ。そう、趣味に全振りですから、うん、一生あの iPhone のコキン音鳴らしてるから、本当にキンってのコキンのやつね、そうそうそう、コキンコキンコキンって鳴らしてるから。今2か1で迷いました僕は、うん、あー確かにね、そう、ま、俺もあとその平均してっていうのがね、だからなんか、そう、鳴らすどの趣味にするかめっちゃ迷った。あ、結構いろいろやってるから、やってるもんね、確かに。総合したら結構あれだけど、そっかそっかそっか、もう どれに合わせるって思って、うん、これ単体だったらまあこれぐらいかなみたいなので1万ってことか、うん、そう、まあ大体、うん、そんぐらいかなみたいな。そうだよね、全然合わないじゃんね、全然合わないじゃん、絆ないじゃん、うん、絆ないじゃんもう、ね、はい、じゃあラスト、ラストいく、ラストいく、これじゃあ最後さすがに合わせよう。おお、小学1年生かっこ7歳へのお年玉いくらにする。これは自分の子供だと仮定して、それとも親戚の子。親戚の子じゃない、親戚の子、うん、親戚の子か、オッケー、親戚の子ね、整った。どっちかな、俺絶妙だな、絶妙だな、3択ぐらいある。俺はなんかわかるわ、うん、松竹梅みたいな。そうそう、松竹梅、マジで松竹梅ね、うん、マジで松竹梅、まあ、倍ぐらいで言っとく、松竹梅の倍ぐらいだ、確かに倍ぐらいで言っとく、倍ぐらいで言っとく、倍ぐらいで言っとく、せーの、5000円。あー、お前の松竹梅の倍なじゃんなちゃうね、親戚の子には甘いね俺。いやでもわしも今バカだったかもしれん、うん、松竹梅ってさ、梅が一番上じゃん、うん、真ん中かと思った今待って自分で口に出してる順番分かってないの、もしかして。今おーいとか言ってたけど松竹梅だよ言いながら、あれ松竹梅の梅って一番最後じゃねって思った今待って、それはもうお前が悪いよ完全に。だからだとしたら1万だわ。あってな3000、5000、1万だったから、うん、あーなるほどね、そう、俺もそう、俺もそう、松竹梅でってことは実質合ってますね。じゃあ合ってる合ってる
これ後出しで何度でも言えるわこれ。いやでもマジで言いながらあれって松竹梅の梅梅ってあれだなって真ん中じゃないなと思って確かにね確かにね、自分が順番やばかったな。いやでもそうこれぐらいがね、それぐらいがね、はい、まあ、なんかあんまり与えすぎるとね、そのなんだろう、そこの親御さんにも申し訳ないから、そうそうそう、なんか親御さんがあんまり与えないようにしてる可能性もあるから、うん、で与えちゃうとちょっとなんかあのおっちゃんだったらくれるのにみたいなね、そうそうそう、なるとね良くないから、適度なね金額が一番いいんですよこれでね、はい、はい、ということで、まあ絆はあったということでね、はい、まあ絆はありました。よっしゃーよっしゃー、おめでとう俺たち。はい、おめでとうおめでとう。ということで絆ノックスでした。どうしてもやりたいんだ。テクラジ。続いてはこのコーナー。ノックス。ふざけないでもらっていいですか。はい。ふざけたくなるんだよ。なんで？ふざけてないで。俺大真面目にやってるから。なんで人のことふざけてるとかよく言えんの。あのこいつが一番厄介なんですよ本当に。どうして人のことふざけてるとか言える、このコーナーは僕たちノックスのことをたくさんの人たちに知ってもらうためTikTok を使っていろいろなチャレンジをしているコーナーです。このコーナーラジオと俺ふざけてるじゃん、TikTok の連動企画ということでリスナーの皆さんから僕たちノックスに TikTok でチャレンジしてほしい企画アイディアなどを送っていただきそれをやっております、まあ我々がやるからには大きな爪痕を残せるよう、すげえ動画を見せつけたい、そういう感じでやらせていただいておりますが、はい、一人でお願いします。おい一緒に、さっき絆出来上がったとこじゃん、一緒にやっていこうよ、うん、ね、TikTok の再生数に貢献しようぜ二人で、うん、じゃあリサの皆さんからいただいたメール紹介していきますか、ラジオネームカンカンさんからいただきました、はい、ありがとうございます。TikTok でやってほしいこと考えてみました、はい、それは尻文字です。そうです、お尻で文字を書くあの尻文字です。ぜひテクノロイドに関する文字をお尻で書いて私たちにクイズを出してください、よろしくお願いします。ほう、尻文字、尻文字ね、何、俺らのお尻が見たいってこと、そういうことだよ、やだエッチ、もうやだ、もうまんざらでもないな、まんざら、何、見せたいってこと、いや見せたいんだ、いや見せたくないけど見せたくないけど、尻文字でもなんか昔よくやったな、ちっちゃい頃幼稚園児の時とかにね。ということでもう一個紹介してください、はい、ラジオネームウェルネスさんからいただきました。え、何ですか、何ですか、え、ウェルネスさん、ウェルネス、あ、なんか発音良すぎてちょっと分からなかった、はいはい、そうなんですよ。ノックスのメンバーの皆さんに TikTok でやってほしいことですが、何ですか、動物ラップバトルです。はい、これは皆さんが動物になりきってラップをするだけです、どの動物になるかは皆さんにお任せします。自分の好きな動物とかで OK です。動物がラップをするとどうなるのか私たちに見せつけてくださいなあ、なんかさ、みんな結構動物好きだよね、好きだね、動物園だったりとかさ、うん、そう、なんかちょっとさ、俺天の弱だからさ、尻文字しようぜなんかこう流行りにはこビッグウェーブには乗らないタイプだから俺は、まあ、いいけどね、うん、まあ、裏カバーだしね、裏カバーじゃ あれ本当にさ、はい、裏カバーはあのテクノロイド動物園というあの TikTok が上がってます、上がってますので、ね、ぜひ見てください、はい、そっくりです本当にねなんかあの複雑な気持ち、そっくりねえ、なんかそっくり、まあ、よかった、うん、嬉しいよ、うん、役者としてはすごく嬉しいよ、はい、裏カバと裏バカをかけてますおい本当にその通りだよマジで、ね、でもむつみさんが本当にあんだけ頑張ってくれたからね、俺らがね、私意外とやるよって言ってたから本当だよ、本当にむつみさんありがとうございます、ありがとうございます本当に、ということでじゃあ、はい、我々がやるのが、ラジオネーム、カンカンさんからいただいた尻文字に決定でーす、はい、尻文字ね、この動画は後日投稿されますので皆さん必ずチェックしてくださいね、はい、フォローされてない方もこの期間にフォローしてください、よろしくお願いします、お願いします、このコーナーでは皆さんから僕たちノックスにチャレンジしてほしい企画アイデアをお待ちしております、まあ、念のために言っとくんですけど、一応言っとくんですけど、他にも実際に TikTok での人気企画や音源もありましたら、教えてもらえたら、教えてもらえたら
採用は多分されないんですけど、うん、教えてもらえたら作家さんが全て弾いてるそうです。全部弾いてるそうです、はいはい、ですけど、まあまあ、何か奇跡が起こるかもしれないんで、うん、よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで以上ノックスオンでした。テクノロイドインフォメーション。ここからはテクノロイドに関する情報をお知らせしていきます。はい、お願いします。テレビアニメテクノロイドオーバーマインドの DVD 第1巻が発売中です。各3話ずつ収録されておりまして、全4巻で発売予定となっております。ラムさん書き下ろしのケースやアニメ書き下ろしジャケット、イベント先行申し込み券や特典 CD、 テクユニの特典シリアルなど豪華特典が盛りだくさん。第2巻の発売は4月26日水曜日です。詳しくはテレビアニメテクノロイドオーバーマインド公式ホームページをご覧ください。さらにファンアートギャラリーが実施中です。現在特設サイトにてテクノロイドのファンアートギャラリーが公開されております。掲載数が400を超えました。素晴らしい。皆さんたくさんの投稿ありがとうございます。掲載はすごいね、拍手とかじゃないんだね、なんかもう本当に掲載は6月30日まででございます。ツイッターにてハッシュタグテクノロイド創作班、ハッシュタグテクノロイドアニメゲーム連動企画のハッシュタグをつけてイラストを投稿してください。ぜひ皆さんの素晴らしい作品をご覧ください。続いてテクノロイドユニゾンハート×近畿日本ツーリストコラボのお知らせです。テクノロイドユニゾンハートファーストアニバーサリーホテルコラボレーションメモリアルステイが開催中です。開催期間は2023年6月15日宿泊までとなっております。室内装飾でテクノロイドの一色の世界に浸ることができるだけでなく、なんと、はい、宿泊特典の AR 機能を使用すれば推しキャラと一緒にお出かけも可能です。なんだって。ただし宿泊ホテルから1キロメートル圏内のみ有効となっております。なるほど、はい、それ以外のね、それよりも先に行くと、はい、まあ、先に変えられます、推しキャラに、はい、そうかそうか、戻っちゃうんだ、はい、そう、先に変えられちゃうんで気をつけてください、はい、限定コラボグッズのクリアファイルとカードキー風カードもプレゼントしております。詳しくは公式サイトをご覧ください。はい、そしてテクノロイドアニメオンエア&ゲームファーストアニバーサリーフェアインアニメイトが絶賛開催中でございます。期間は、4月23日日曜日まででございます。期間中過去グッズ含めテクノロイド関連のキャラクターグッズをご購入、またご予約チキン1100円、税込みでご購入ごとにステッカーファーストアニバーサリーバージョン全20種をランダムで1枚プレゼント。対象店舗はアニメイト15店舗となります。スタンドパネルも設置されておりますので、ぜひ足を運んでみてくださいね。詳しくはテクノロイド16大キャンペーンの特設サイトをご覧ください。テクノロイド第4回ファンクラブイベントアンサーが開催されます。アニメ最終回を迎えた後のイベントですので、アニメの裏話盛りだくさんでお届けします。MC は田中博之さん、塩口良平さん、ゲストは昼の部は我々浦和樹&峰田博夢でございます。夜の部は渋谷里井くんと海人くんです。そして投資のゲストはルッカさん&イムガヒ監督となっております。場所はコフレリオ新宿シアターです。現在先着チケットが販売中、なくなり次第終了となりますので、皆様お早めにお買い求めください。皆様のご来場を心よりお待ちしております。おい、はい、そしてテレビアニメテクノロイドオーバーマインドスペシャルイベント、ハートトゥーハーツの開催が決定しております。ハートトゥーハーツ、ハートトゥーハーツ、2023年6月4日日曜日の昼夜公演にてテクマイのキャストイベントを行います。わっしょい、はい、場所は市川市文化会館大ホールでございまして、出演者は浦和樹、渋谷里井、峰田博夢、海人に加えて、ね、古川誠さん、梶原岳人さん、田村睦美さん、堀江俊さん、浜野大輝さん、野島健二さん、そしておなじみ MC の大橋貴正さんのこの豪華メンバーでお送りします。抽選受付期間はブルーレイ &DVD 購入特典とテクノロイド公式サポーターズクラブテクラブにて本日4月9日日曜日23時59分まで、お申し込みを忘れなく今日まで、
今日までですのでぜひぜひ皆さん申し込んでください。皆さんのご参加お待ちしております。さらにテレビアニメテクノロイドオーバーマインドリアルモーションライブ心の奇跡の開催が決定しております。2023年7月15日日曜日昼夜公演にてノックスそしてスタンドアローンのキャラクターたちがステージに登場します。バベルのクライマーとして歌って踊るキャラクターたちの姿をそしてテクノロイドの世界観を全身で感じることのできるステージを体感しに来てください。チケット抽選受付期間は2023年4月26日水曜日10時朝の10時です。10時から5月14日日曜日23時59分までとなっております。ブルーレイ &DVD 第2巻にはチケットの優先抽選申し込みが封入されております。皆さんぜひご参加ください。以上テクノロイドインフォメーションでした。お送りしてきましたテクラジエンディングのお時間です。ラララララタタタタラララタタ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 タ何これ何まあでもね我々ね午前3時から撮らせていただいているという嘘をずっとついていたんですけども、信じた人いたかな、もしかして。ちょっと待って、あれこれ俺一人で全部終わらせるの、もしかして。あの2人感想あってって書いてあるんだけど、ちゃんと台本の方にはまあちょっと広間バカになっちゃったので、もともとバカか。はい、ということで BGM 担当してたんで、いやいやいや邪魔しないでほしかった。俺が邪魔してる方なんだ。そう、逆にちゃんと喋ってほしかった。せっかく今伴奏までつけてたの、すいませんね。いいこと言えるチャンスだった。いいこと言えるチャンス絶対言えないだろ今のテンションでよ。本当にふざけやがって本当に。まあこんな感じ。何がふざけてんだよ。いや、ふざけてるだろ、絶対にふざけてるだろ、本当に。いやー、まあでも、前も終わりましたけれどもね、はい、テクノロイドという作品自体もね、うん、今後もずっと走り続けている作品なのでね、はい、そうですね、ちょっとテクラジの方もお付き合いいただければと思います、うん、お願いします。お願いします。テクラジでは皆さんからのメールをお待ちしております。テクノロイドに関するメール、アニメ、ラジオの感想、僕たちパーソナリティへの質問、メッセージ、そして各コーナーまでメールを送ってください。メールは番組の投稿フォームから送ってください。投稿フォームは公式サイト、公式 YouTube チャンネル、公式 Twitter をご覧ください。この YouTube の概要欄を見ても分かりますので、ぜひチェックしてください、はい、そして次回のテクラジは2週間後の4月23日日曜日、4月23日日曜日の配信です。はい、忘れずに聞いてください、まあ、ということで今回から、来週からちょっとあの隔週に戻るんですけれども、はい、ね、ぜひぜひあの日曜日のお供にねしていただければと思います。はい、そうです。というわけで今回のテクラジはここまで。お相手はノックスのコバルト役浦和樹とノックスの契約ミネタヒロムでした。バイバイ。この番組はテクノロイド制作委員会の提供でお送りしました。